はい、皆さんこんにちは。今日はですね、DW5200C の1ですね。1984年に発売になった DW5200C の1、こちらのですね、比較をしていきたいと思います。どういう比較かというとですね、こちらになりますね。以前紹介しましたけども、この左側のですね、DW5200C の1がですね、このベゼルと言われる部品、樹脂の部品がですね、ボロボロになるとですね、どうしても先に取れた状態になってしまいまして、ベゼルがですね、で、なんともしようがないと。ベゼルが販売されてませんので、どうしても手に入れることが非常に困難になってしまう、そういう状態になります。で、そういった時にですね、右側のような金属製のものをですね、手に入れることができましたので、そういったものを取り付けて右側は使用しているということですね。どちらも、右も左もですね、DW5200C の1なんですけども、左側はオリジナルのベゼルがついた状態ですね。この樹脂製のベゼルがついた状態で、右側は樹脂製のベゼルが取れて、ボロボロになって取れてしまったんですけども、メタルのベゼルを手に入れることができて、取り付けて使っているということですね。見た目は若干変わりますけども、ベゼルがない状態よりもですね、やはり金属製であってもベゼルがある方がですね、ずっと使うことができますので、右のような形で、使うのもですね、いいかなということで私は気に入って使っています。今日はですね、DW5200C の1ですね、1984年に発売になった、DW5200C の1の、オリジナルの樹脂、ベゼルが樹脂のモデルものとですね、ベゼルがもう取れてしまって壊れてしまってですね、ボロボロになってしまって、仕方なくですね、仕方なくこのメタルのベゼルを手に入れて、使っているこの2つの紹介をしました。どうでしょうね、見た目ちょっと変わりますけど、悪くないかなと私はそう考えて使っています。どうでしょうね。右側もなかなか、オリジナリティがあっていいかなと思いますので、これからも大事にしていきたい一本ということになります。これからもですね、私が実際に使っている G-SHOCK、例えば今回のようにですね、比較をしていきながら、こういう使い方、こういう形で使ってもいいんだなというイメージがしやすいようなですね、イメージができるような動画も紹介していきますのでね、チャンネル登録をして、次回以降も楽しみに待っていてください。皆さんこの右と左であればどちらがいいですかね。コメント欄の方にもですね、書き込んでもらって、私はこの右の方がいいとか、自分はこの左の方がいいとかですね、書き込んでもらって、また楽しんでもらえたらなと思いますので、よろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。